ご注意ください。後ろ側内側はご注意ください。列車が通過いたします。大変危険ですから黄色い水ブロックの内側までお下がりください。一番目は列車が通過いたします。ただいま、列車を緊急に停止させる信号を受信しましたため、急停止いたしました。状況を確認しております。しばらくお待ちください。繰り返しお知らせいたします。列車を緊急に停止させる信号を受信したため停止しております。現在状況確認中です。この列車に何かがあったわけではございません。この列車に何かがあったわけではございません。列車を緊急に停止させる信号を受信したため停止しております。現在状況を確認しております。繰り返しとなりますがお知らせいたします。列車を緊急に停止させる信号を受信したため現在停止しております。付近を走行中の列車が走行中に通常と異なる音を認めたため信号を発信したものと判明しております。現在周辺各列車の安全確認、最終確認を行っております。今しばらくお待ち合わせください。
ます。ご注意ください。なお、この先の区間で走行する列車が走行中に通常と異なる音を認め、現在線路と車両の確認を行っているため、こちらの椅子の設置が遅れます。この先の区間におきまして走行中に通常と異なる音を認めたため、前を走る列車が停止し、車両線路の状況を確認をしてそれから列車を開始しまして、貨物列車が通常のことを異常な音を確認し、列車を緊急に停止させる信号を発報しております。ただいまは貨物列車車両の線路の確認をしています。車両の確認を行っております。上り列車に関しましては、しばらく運転を見合わせます。上り列車、しばらくの間運転を見合わせます。貨物列車